一杯行こなんか考えてるよこの人。なんか考えてたよね今。かなり。かわいい。なんだそのくしゃみ。う。可愛いって言ったら取れたかなあかんと言うめるちゃん。ダメやって調子するから今。の可愛かったやん結構。もっとおっさんみたいなくしゃみしろよ。そうやんけ。今結構可愛かったやん。重低音でいけよ、お前。いいだろくしゃみが。今の普通に可愛かった。びっくりした。うざ嫌いかも。照れてる照れてる。ウケる照れてる。死んでくれマジで。